日ごとの糧、2025年6月2日。娘なる我が民の破滅のゆえに、私は打ち砕かれ、嘆き、恐怖に襲われる。ギレアドに友好はないというのか、そこに医者はいないのか、なぜ娘なる我が民の傷は癒えないのか。エレミヤ書8章21、22節。イエスは言われた。今日救いがこの家を訪れた。この人もアブラハムの子なのだから、人の子は失われたものを探して救うために来たのである。ルカによる福音書19章9節10節。旧約聖書には救い主を待ち焦がれる、書物としての、ある意味での民の嘆きとか恐怖とか、そういうのが書かれていますね。で、神様の助けはあるものの、またいつの間にか民は神に逆らう、罪を繰り返すということがよく書かれています。で、そういう中で救い主を求めているというありさまが、生き生きと書かれているというふうに感じるんですよね。で、新約聖書ではイエス様が嘆く人、病んでる人を探し求めて救い出す様が書かれています。まさに旧約聖書の中に実現されていなかった救い主による救い、あるいは許し、神との関係修復などが非常に明確に描かれています。新約聖書における救い主は、こちらから近づくケースもありますけれども、イエス様の方から近づいて救いに招き入れてくださるという場面がよく、出てきます。救いはあるのだと。救い主はそこにおられるのだという、そういうメッセージが非常に強烈ですね。私たちはそういう意味では、救い主はいらっしゃるということに、気づく必要があると思うのです。今日も良い一日になりますように。死に住む